皆さんこんにちは、フォトシンです。今日は立体的に見せる現像テクニック、ドッジ&バーンについてお話をしていきたいと思います。私の動画は普段は自然の中に作品を撮りに行く、そういったところを動画としてね、お届けしているものがほとんどなんですけれども、今回は、現像の話をね、やっていきたいと思います。前回の動画もね、スポット光の撮影の仕方だとかね、考え方についての動画を出しているんですけれども、今回はもう少し、現像に振り切って、いろんなテクニックをですね、紹介できたらというふうに思っています。で、使うソフトウェアはライトルームにしてやっていきたいというふうに思うんですけれども、普段私はこの立体的に見せる現像っていうのはですね、Photoshop を使ってやることがね、多いです。ただPhotoshop ではなくて、ライトルームでも十分にね、できますので、今日はシンプルなやり方っていうのをですね、中心にお話ししていきたいというふうに思います。じゃあ早速ですね、今回2枚ほど写真を使ってやっていきたいんですけれども、その1枚目からやっていきたいと思います。これはですね、今年の冬に撮影した川の写真になるんですけれども、雪がたくさん降った後でモコモコとしたね、雪の雪面がとても綺麗でした。そこに光がちょっと透過してきて、綺麗なね、陰影が映し出されていて、そういったところをですね、ちょっと撮った1枚になります。で、今回やるのは、この部分の立体感を少し強調したい。そういったことで、作業していきます。そもそもが、光の条件も良かったっていうこともあったりとか、使っているカメラが GFX っていうのもあって、かなりね、ハイライトの回調も豊かだし、シャドウの部分も綺麗に出てくるので、立体的に見えるんだけれども、もうちょっと強調したいなっていうね、シーンなんですよね。そういった時、皆さんであればどうやって、立体感を強調するでしょうか。いろんなアプローチがね、あって、どれも間違いではないと思うんですけど、よくやるのはコントラストをこんな感じで右に振って強調してあげるとか、あとはハイライトだとか、を上げてですね、シャドウを少し落としてあげるとかっていう風にして強調するっていう方法。もう一つはトーンカーブを使ってハイライトを持ち上げてシャドウを下げる。これで少しこの光と影の強弱をつけて立体感を強調する。こんなやり方もね、あると思います。ただこれはですね、全体的に効果が及んできてしまうので、ここだけの立体感を強調するっていうところにはね、ならないので、そこがちょっと難しいところかなっていうふうに思います。あと、たまに見かけるのが、この明瞭度をめちゃくちゃ上げるっていうね、そういうやり方ですね。これやると輪郭がすごく強調されるんですけれども、それで立体的にちょっと見えるんですが、ちょっとガビガビしてすごく不自然になってきます。なので、立体感を強調する上で、あまり明瞭度をね、派手に使うっていうのは、おすすめしないかなと個人的には思っています。もっともっと限定的な、ところに効果をかける、ものかなというふうに思っているんですけれども、もうちょっと今回はね、違うアプローチでやっていきます。で、今回使うのはブラシツールですね。マスクの中のブラシを使ってやっていきます。まず、ここで、マスクを選んでブラシを選択していきます。で、何をしていくかといったところなんですけど、こういった説明のところが立体的に見える条件って何だろうというところがね、すごく大事になってきます。いろんな要素がね、あると思うんですけど、今回やる内容の中では、まず明るいところをもうちょっと明るくしてあげるというところですね。この明るく光が当たって、そもそもがこう浮き出ているところ、これをもうちょっと明るくして、引っ張り上げてあげるっていうね、それをすると浮き出て見えますね。そしてもう一つ、このシャドウの部分ですね、暗いところがあるんですけれども、これを暗くして引っ込めてあげる。そうすることによって光が当たっているところ、当たっていない暗部のところのギャップができて、差が大きくなってより立体的に見える。これは先ほどトーンカーブでやったりとかした内容も一緒なんですけれども、これをもっと限定的にブラシを使ってね、やっていくような作業。これが追い焼き焼き込みになっています。すごくね、めんどくさいなって感じる人もね、いるかもしれないんですけれども、すごく仕上がりはナチュラルになるのかなというふうに思いますので、ぜひですね、このやり方でいろんなシーンで、活用していただければと思います。じゃあ早速やってみましょう。まずは追い焼き、明るくする作業をね、していきます。ブラシを選んだら、まずこの中の露光量をちょっと上げておきます。今回分かりやすくするために最初 0.5 でやっていきたいと思います。これは必ずしもこの露光量じゃなきゃいけないわけではなくて、ハイライトとか白レベルを持ち上げておいてもいいです。あとはトーンカーブで少し明るくしておくっていうのもね、あるんですけれども、今回はできる限りシンプルにしてやっていきたいので、最初は露光量を上げてやっていきたいと思います。じゃあここでやったら今度は明るくするところをですね、塗っていくんですが、気をつけなきゃいけないのはこの流量ですね。流量が100になっている状態で塗ってしまうとどうなるかというとこんな感じですね。かなり派手に効いてきてしまうので、これだと不自然になりますね。なので、そういった時にはちょっと戻っちゃったんですけれども、この流量を
10とか15ぐらいにして、少ない値にして何度も何度も塗らないと効果が反映されないというような状態にしておくといいと思います。そうすると仕上がりがすごくナチュラルになってきますので、基本的には流量を控えめにして使うのをお勧めいたします。こんな感じでずっとね、明るくしたいところを塗っていきます。塗っていくところはどこでもいいわけではなくて、こういう感じでもともとより強く光が当たっているところ、浮き出て見えているところを塗ってさらに強調するというような感じになっています。なので暗いところに塗ってしまうと立体感を強調するっていうものに対して逆らってしまいますので、逆効果になってしまうので、ちゃんと明るいところにターゲットを絞ってですね、こうやって塗っていくような感じになっています。で今、塗ってだんだん明るくなってきてるんですけれども、どこ塗ってるかちょっとわからないなという時は、このマスクのところのここですね、ここにチェックボックスがあるので、これを押してあげると赤いインクでね、どこ塗りましたっていうのがわかるようになっていますので、これでもう一度確認しながら、ちゃんと適切なところに塗れているのかっていうのを確認してやっていきます。この辺とかも少し塗っておくとね、いいと思いますので、少し塗っていきますね。こんな感じでちょっとざっくりではあるんですけど、塗れていますね。一回チェック外して、少し確認をしていますが、露光量を少しだけ強調していきたいですね。白レベルを少し上げて、はい、置きます。じゃあこれで前後比較してみると、この、今、追い焼きをやったんですけれども、ドッチ&バーのドッチっていう方ですね、やってるんですけど、前後比較してみるとどうでしょう。こんな感じですね。はい。ざっくりやってるんですけれども、もともと光が当たって明るいところをさらに持ち上げてあげたっていうところですね。この辺りが結構わかりやすいかな。こんな感じですね。はい。こういう風にして、少し明るいところを持ち上げてあげるっていうね、作業をしました。で続いては、暗いところをもうちょっと引っ込めるために、暗くしていくような作業をします。また新しい、レイヤーですね、選択してブラシツールを選びます。今度は、露光量を逆に振りますね。0.5 ぐらいにしてやっていきたいと思います。これで、また先ほどの流量は15とかにしてやるんですけれども、暗いところをこのようにして塗っていきます。暗いところをさらに暗くして引っ込むように見せるようにするためにやっていきますね。こんな感じです。これもちょっと気が遠くなるような作業かもしれないんですが、地道にやっていきます。よくポートレートとかもですね、顔の頬のところのシャドウを調節したりとかね、することもあったりとか、あとはメイクさんとかもね、こういうようなことをですね、意識しながら、陰影をね、はっきりつけてシャドウをのせたりとかってやってると思うんですけど、基本的な考えはね、一緒かなと思います。やっぱりそういったね凹凸っていうのをですね強調するっていう、ことなので、それをこんな感じでブラシツールで、再現しているような感じになります。なので陰影を感じながら、塗っていくっていうね、それを、大事にするといいかなというふうに思います。であとはこの陰影が綺麗に出るように撮影する、そのタイミングで撮るっていうのも非常に大事でですね、決してこの現像に頼るっていうわけではなくて、そもそもいい光で捉えられていないと、このドッチ&バーンをしてもですね、すごく不自然になったりとか、しますので、やはり撮影時にいい光で捉えておくっていうのはね、すごく、大前提になってくるかなというふうにね、個人的には思っています。はい。こんな感じでちょっとね、できたんですけれども、どうでしょう。もうちょっと暗くしてみようかな。はい。これでね、いくらでもできるんですけれども、はっきりこうやってやるとすごく不自然なので、ナチュラルにするためにこういうふうにしておきますね。こうするといいかな。はい。あとはこの上に、適用量っていうのもあるので、これで適用量をですね、調整することもね、全体量調整することもできるので、これを使ったりすることもあります。じゃあちょっと前後比較してみるとどうなのかというと、こんな感じですね。明るいところを持ち上げて暗いところを引っ込めたっていう感じですね。そうするとこんな感じでちょっと立体的になっているのがわかるかなと思います。これがですね、シンプルに今ここやったんですけれども、追い焼き焼き込みのやり方になっています。あとは、全体的に効果がかかるもので少し整えたりするっていうこともね、いいかなと思いますので、ある程度やってこういう風にして調節してもいいんじゃないかなと思います。
はい、という感じでちょっとここではですね、この雪の雪面のね、立体感を強調するためにドッジ&バーンをね、やりましたけれど、さっきみたいな感じでやってみると、いいかなっていうふうにね、思います。続いては山岳のシーンでの、活用になるんですけれども、山とかはね、結構被写体自体が大きいので、かつ光が当たりやすいというかね、そういったところで光の陰影っていうものがそもそも存在しています。そういったところで先ほどのように、ちょっとこう、陰影を強調してあげる、光が当たっているところをちょっと持ち上げて、シャドウのところを少し引っ込めてあげる。それをすることによってね、こう立体感を強調するっていうことができます。今こちらに出している写真はですね、おおよそ編集をしています。その最後の追い焼き焼き込みっていうところだけちょっと取っといて、やっていないっていう状態の、状態ですね。何をしたかっていうと、こんな感じの調整をね、していますね。ちょっと全部一個一個はね説明すると大変時間がかかるんですけれども、こんな感じでカラーグレーディングを使ったりとか、あとはキャリブレーションを使ったりして少し色味をですね強調したりとかっていうのをですね、したりしています。ちょっとそこに関しての説明は今回ね省かせていただきます。で、今回、先ほどのね、追い焼き焼き込みっていうのをねやったんですけれども、この山でですね、この斜面ですね、ここ今光受けてるんですけれども、ここをもうちょっと明るくして持ち上げてあげる。そして、手前のこの岩の、ところですね、この稜線というか、ここが少し見えてるんですけど、もうちょっと暗くしてあげると、より、ここのですね、差が生まれて、立体感が強調できるようになってきますので、そこをですね、やっていきたいと思います。さっきと、基本的な考え方は一緒になるんですけれども、ブラシを使って、やっていきたいというふうにね、思います。木戸マスクを使った方がやりやすいっていうね、ケースもあったりするんですけれども、今日はちょっとね、このブラシツールでやるっていうところにね、的を絞ってやっていきたいというふうに思います。先ほどと同じようにブラシをね、使ったら、こんな感じで露光量を0.5 ぐらいにしていきますね。もっと少ない方が本当はいいと思うんですけど、ちょっと今日時間短縮のために 0.5 ぐらいでやらせてください。そして、流量は15ぐらいにして、ここをですね、塗っていく作業をしていきます。こんな感じでですね、明るくしていきます。でも、そんなに派手に効いてる感じはないので、何回も何回もこうなぞってね、やっていきます。今回はこの山の、この稜線のね、光を受けてるところがもう割と全体的に光が当たってるので、もう全体的にこう塗ればいいんですけれども、場合によってはこの中に陰影が存在している場合もあります。光が当たっているところ、当たっていないところが入り込んでいる場合があるので、そういった時はそこも細かく、陰っているところは少し暗くしてあげたりとかね、やる必要があるんですけど、今回はラッキーなケースということで、この面をね、明るく塗っていきます。もうちょっと明るくしてもいいかな。で、ここはですね、明るくするだけじゃなくて、例えばですね、こんな感じで、追い焼きをやっていく過程で、そもそも暖色の光を受けているので、夕焼けのシーンで、少し色を乗せるっていうこともね、ありですね。色温度で少し右側に振ってあげる。上げすぎると非常に不自然なので、ほんのちょっとだけ右側に、3ぐらい振ってあげると、少しね、ウォームトーンが乗っていいかなというふうに思います。だいぶ濡れてきたかなと思います。特にこのエッジの部分はね、難しいので、ちょっと注意が必要なんですけれども、こんな感じで塗っていきます。あとは白レベルをちょっと上げてもいいですね。少し光沢感を出すためにも、こんな感じでやっていきます。で、行き過ぎちゃったってこういうケースもね、どうしてもあるので、こういう時はこの選択されているね、このブラシじゃなくて、このマスクのところのマイナスっていうところですね、これクリックしてもらうと、マイナスブラシっていうのがね、あるので、その他にもいろんな要素があるんですけど、今回マイナスのブラシを選択して、ちょっとこの時だけ流量を上げて、ここをね、消してあげると、はみ出ちゃった部分をですね、消して元に戻すことができるので、そんな感じで、修正することもできます。はい、こんな感じですね。はい、そういうこともできます。どうでしょうかね。このぐらいにしておきますね。もうちょっとちゃんと塗ってもいいんですけども、今回はこれぐらいにしておきます。はい。どうでしょうかね。じゃあちょっと前後比較してみると、これ今ない状態ですね。で、アイボールでこれ表示すると、こんな感じです。だいぶ持ち上がったのがわかると思うんですけれども、こんな感じですね。はい、この部分だけちょっと持ち上げましたね。こうやってやるとちょっとムラがあるなっていうのも分かるので、それが確認できたらまたもうちょっと必要だったら塗り足していったりとかっていうこともねあると思うので、何回か確認しながらねやっていくといいと思います。で、あんまりやりすぎるとね不自然なので、できる限りナチュラルにやるのが
ナチュラルというかね、やんわりやるのがおすすめです。派手にやると明らかに不自然だっていう風になってしまうので、なので0.4 とか 0.5 ぐらいで今回はね、いいかなという風に思います。続いては焼き込み、ドッジ&バーンのバーンをね、していきたいという風にね、思います。また新しい、マスクをね、選択してブラシツールを、選択します。で、先ほどは、露光量を明るくしたんですけれども、今回はまた、暗くしてやっていきますね。こんな感じで、露光量マイナスの、0.5 ぐらいにしてやっていきます。で、ブラシツールは14とか15ぐらいにして、塗っていきます。今回は割と領域がね、広いので、こんな感じでざっくりと塗っていけますね。で、これもラッキーというか、やりやすいケースなんですけれども、たまにこの中にですね、例えばこういった岩のところとかっていうのは少し明るいんですよね。こういったところは少し除外したりとかする必要があったりするケースもあるんですけれども、今回はちょっとまとめて全部暗くしていってしまいます。本当に細かいことをやる場合は、そういったところもちょっとね、暗い中にもちょっと浮き出てる岩とか、明るい岩があったりするので、そういったものを少し除外してあげたりすると、より丁寧な仕上がりになってくるかなと思うんですけれども、今回はちょっとざっくりとね、活かせていただきます。こんな感じで何回も塗っていきますね。はい。効き目が弱いときは少し、こんな感じで露光量もうちょっと下げてもいいですね。引き続き焼き込みをやっていくところで少し補足になるんですが、今ブラシツールを使っていますが、例えばグラディエントマスクで一気にドカッとかけてしまって露光量を落とすという方法もできるんですけれども、実際に効果の適用を確認しながらちょっとずつ足していくっていうことができるのが今回のやり方のメリットになります。結果が同じになるんであれば最短でできるグラディエントマスクがいいんですけれども、ちょっとずつ塗り出していくことによって、効果を確認しながらやれるので、よりナチュラルにできるんじゃないかなというふうにね、思っています。使っていく中でどっちを使った方がいいのかっていうのはですね、判断していく必要はあると思います。前後ちょっと比較してみるとどうなのかっていうところなんですが、こんな感じで少しね、明るかったところから、これをね、使うことによって、少し暗くして落としてあげてます。そうすると手前がね、少し暗くなるので、より奥の明るさがね、際立って見えるので、ここでのね、立体感っていうのもですね、かなり強調できるかなっていうふうにね、思います。その他にも、もうちょっとね、別の、追い焼き焼き込みを使ったやり方としては、こういった流れている雲ですね、こういったものも追い焼きして少し明るくしてあげるっていうこともね、できます。例えば、こんな感じでまた、露光量を上げてですね、こんな感じでソフトにこの雲に塗ってあげると、少しだけ明るくして、存在をね、強調することができます。はい、という感じで今、追い焼き焼き込みをしてね、この、山のこの真ん中の部分に、ね、光を受けているところを強調してあげて、手前の陰っているところを少し落としてあげることによって、よりですね、全体としての立体感というものをね、強調することがね、できますね。なので山岳とかの方だとね、割と使うことは多いんじゃないかなと思うんですけれども、ただ今回のこのケースはかなりシンプルなケースなので、やりやすい条件かなというふうに思います。実際、もうちょっとね、この影の中にも明るいところがあったりとかね、するので、そういったところは除外したりとか、細かくやる必要があるので、そういったものはやっぱりね、Photoshop の方が非常にやりやすい気がしますので、特にプラグインを使って起動マスクを、使ったりとかね、することもあるんですけれども、今回はシンプルなやり方としてね、紹介をね、しています。十分ライトルームで今みたいな感じでブラシツールでね、ちょっとこまめにやっていけば、対応できる内容かなというふうに思いますので、ポイントは流量を少なめにして何度もなぞるようにして確認しながらやっていく。それがね、ナチュラルに仕上がるポイントかと思いますので、ぜひ、こんなようなシーンがね、ありましたら、試していただければなと思います。はい、ということで、今回は立体的に見せる現像テクニック、ドッジ&バーン、追い焼き焼き込みのテクニックを紹介させていただきました。本当にアナログといえばアナログなやり方かなというふうに思うんですけど、地道なんですけれども、でも結果はね、すごく変わってきたりもしますので、ちまちまやってめんどくせえなって思わないで、ぜひですね、時間をかけて、丁寧にね、やっていただければなというふうに思います。またね、別の機会で Photoshop でやるやり方、Photoshop のがなぜいいのかっていうのもですね、また動画にできたらいいかなというふうに思いますので、そちらの動画もまた、楽しみにしていただければなというふうにね、思います。はい、ということで、今回の動画は以上になります。また次の動画でお会いいたしましょう。それではまた。